ここは要介護度1から5までの人が入れるって聞いたんやけども、そやけど要介度4とか5とかしか入れやんとかいうとこもあるって聞いたんやけど、そこらは分類されてるんですか？そうですね。うちのような老健施設は要介護度1から5の方が入所できる施設です。で、特別養護老人ホームっていうのがあるんですけども、そちらのホームについては施設については要介護度4以上の方が入所対象になります。老健は1から5で、特養が4から5。他になんか他のとこはこんなんとかそんなんない？要介護度ではなくて、認知症のレベルによってですね、その方の認知症のが軽度だったり重度だったりっていうことがあると思うんですけども、認知症重度の方を入居していただけるって、グループホームって、そういう専門の職員さんがたくさんおられるグループホームっていう施設もあります。なるほど、分かれてるんやな。